ご視聴ありがとうございます。いろいろな情報をお届けいたします。よろしければ、チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。
最後までご視聴ありがとうございます。いろいろな情報をお届けいたします。よろしければ、チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。